皆さんこんにちは。ウィンド小屋です。今回はクッチャロ湖のウィンド解禁日である6月1日と2日の動画と、移動して6月3日に砂川遊水地でのウィンドサーフィン動画をお楽しみください。湖にネットはありますが、浜頓別町役場に朝連絡して許可を取りました。6月1日は南西の風7から10メートル、ブロー12メートルが一日中吹きました。本日は解禁日ということで6名のウィンドサーファーが集まりました。皆さん今年初のクッチャロ湖でのウィンドサーフィンを楽しんでいました。
6月2日は西南西の風7から9メートル、ブロー11メートルが午前中吹きました。本日は私ともう一人の2名でした。もう一人の方が昔の道具でウィンドサーフィンを復活したので、お借りして乗ってみました。ストラップの位置が最近のボードと全然違っていたが、なんとか両足ストラップが入ってプレーニングできました。6月3日は砂川遊水地で南南西の風5から8メートルが夕方14時から16時に吹きました。
本日はウイングフォイルの方と危なく接触事故になりそうになったので、これから同じようなことで事故が起きないように、あえて映像を紹介して参考にしていただきたいと思います。狭い場所で乗っているので、私も含めてお互いの間隔を取り、方向転換先に他の方がいないか確認することが大事だと思いました。本日もご視聴ありがとうございます。この動画がいいなと思ったらいいねボタン、あとチャンネル登録もお願いします。